に対しまして元世界フライ級チャンピオン平井さんより激励の握手でございます。世界バンタム級チャンピオンファイティング原田選手より両選手に激励の声。世界ジュニアライト級チャンピオン沼田義明選手、両選手へ握手です。ジャッジは宇野武雄、遠山光、この3人でございます。黄色いガン、黒い縫い取りのありますのがウィリー・パルトーワ、一方は真っ赤に白の縁取りがありまして、背中に大和魂と漢字が書いてございます。やはりこれは日の丸のデザインしたものでありましょう。そういうガンをつけまして、これまた赤い靴下を履いておりまして黒いシューズを履きました。藤武氏、片や綺麗にひげを剃り、片やひげを生やし、両者対照的な表情で、これからさあいよいよ第1ラウンドのゴングを聞こうというところ。ユニさん、何かこうドキドキしてきますね。そうですね、お祭りにぶつかったような感じですね、はい、興奮が次第に高まってまいります。シェケタシェケタやるときついてもさあ第1ラウンドゴングです。ああ藤がいきなり行きましたね。いきなり右を出しました。藤武史サウスポースタイルのウェリー・カルトーは、コーナー詰めて、コーナー詰めて、もっとね、あのジャブして詰めていくと面白いですね。はい、うちはあまり大振りしないようにした方がいいと思いますね。30歳金髪のウェリー・カルトーは、片や27歳、国籍はアメリカながら大和魂を連発する藤武史。今の左のアップがやはり当たると怖いですね。はい、アップは打ちますからね。今いいパンチ打ちましたね。ショートの左ストレートも出そうですね。はい、果たして練習の時にはベタ足、そしてそれほどパンチがないのではないか、スピードがないのではないかと言われたのが、本番ではどうかというウィリー・カルトーはサウスポースタイルです。挑戦者、赤いトランクス、黄色の線が入っております、藤武史です。あと警戒を厳重にしていることも事実ですね。警戒してますね。おっと、右から左です。左のボディ。目がいいんですよね、はい。今のほとんど入ってませんね。うまくウィーブをしたり、ダッキングで避けてますね。ウィリー・カウトは視力は左右とも2.0。非常にいい目してますね。はい、いわゆるその視力だけではなくてボクシングアイですね。はい、常に相手をよく見てですね、ほとんど動けないですね今のところ、まあ、富士もね、はい、あまり大振りしないと細かくね上限を分けてみてもね、一発当たるのが面白いんですね。そうですね。
両者ともにかかとはついています。コーナー詰めて腹、なかなかあんまりカウンター打ってますね。そうですね、あの左のカウンターは要注意というところです。2分経過。ボディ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 、やはり郡司さん、練習で見せたと同じようにカルトワの足はベタ足ですね。そうですね、はあ、あれはあの人の本当の姿らしいですね。そうですね、ノックアウトは藤武氏が22、一方のカルトワは26、ノックアウトが勝されています。これまでさあ青コーナーに詰まったが、あらだよ、ピンチで逃れます。この辺りも老下さが 見られておりますウィリー・カルトワ、なかなか老下ですね。はい、プロの試合が68戦という老高なウィリー・カルトワです。一方はこれが30回目の試合という藤武氏、ボデウィリー、ボデ2回払ってんだから払うて、一発当たりましたね。はい、第1ラウンドゴングが鳴りました。まだ打ち合っています。ようやく両者分かれました。第1ラウンド郡司さんの対戦は5対5、ハイスコアであります。第1ラウンド終了です。両選手の戦績経歴をご紹介申し上げます。赤コーナー藤隆史、さあ問題の第2ラウンドに入ります。第2ラウンドノックアウトで勝った試合が藤武氏なんと9つ9試合、一方のウィリー・カルトーは第2ラウンドノックアウトで勝った試合が6回あります。したがってこの第2ラウンドは注目すべきラウンドでありましょう。両者ともこの回に勝負をかけるでしょうね。一つの山が来ましたね、早くもそういう形になるんじゃないかと思います、はい、第1ラウンドの終了間際、藤がショートブローで顔面を攻めました。右を切る、左の目を切りましたね。左ですか。左でしょう。左の目です。眉毛の下、眉毛の下切りましたね。今年の5月にファイティングマック、南米の選手であります。払うて払うて払うて、払いました時に左の眉を切っておりますウィリー・カルトーは。ボディボディボディ、さあ激しい打ち合いになりました。話してんだから、あの藤はね、あのボディから打ちたいですね。はい、打ち合いになればという感じは藤はしかし郡司さん持ってるでしょう。そうですね、あの右のクバ伊豆田筆頭ですからね、はい、払うて払うて、ボディボディボディ、あのファルトはね、なかなか上手いですね、はあ、前ボクシングしますよ。この左の前の傷、今のところそれほど激しい出血ではありませんが、気になることは事実だと思います。さあ第2ラウンド、間もなく半分になります。第2ラウンドです。詰めて詰めて詰めて、もうだ詰めろ、折り込めのジャブからね、追い詰めていくことがいいですね。そうですね、もう距離をね、うんと詰めていけばですね、はい、自然にこの打ち合いになりますからね。詰めて打ち合う、今なんかでもうまいカウンター打つでしょ。そうですね、怖いですね。右のフックをね、うまく打つんですよ。それから今の左のボディですけれども、意外な距離から飛びますが、さあ藤武氏がラッシュする、藤詰めろ、ほらこの右から左のコーナー、コーナーワンツーが非常に怖いウィリー・カルトワです。なっています。ちょっと不利、危ないところです。ボディにまたパンチを切った。ロープに詰まっているのはカルトワですが、郡司さん、パンチの正確さでどうですか。あのカルトワの方はパンチの正確さはありますね、はい、しかし強さは今の不利、パンチの方は不利、はい、オッケーオッケー、不利の左から右の不利は顔面を抑えています。いけいけ、押せ押せ、飛んでいけ、
ちょっとカルトワーの足が止まりました。さあ第2ラウンドラッシュ、すごい打ち合いになりましたね。すごい打ち合いです。これはね本当に藤にもチャンスですからね。はい、ロング第2ラウンド。